ってみます。アクセル離したら余裕でバックしますね。テル渋川へ向かいます。渋川マイナス5キロぐらいで下がりますね。あと、ホテルの前に網で捕まえたビーチサッカーのコースができてるんで、その辺りはね。承知しました。下から入っていく。海の奥では、弱くてあまり弱さが。これはそれはね。テルランディングしました。ありがとうございます。